今年12月、12月は久しぶりに下野達也さんマエストロ、ご登場ですか。はい、はい、下野さんといえばプログラムに物語がある人、はい、選曲、選曲、もう下野さんって、なんていうのかな、もちろんコンサート行って、はい、たくさんの演奏を僕たち聴いてます、うん、もう今は広島交響楽団の ね、音楽総監督も務めてますし、それからブラスにも愛情があるし、あのブラスの、ね、オーケストラの指揮者もしてます、はい、彼のコンサートで何が素晴らしいかって、まずチラシを見たりネットの情報を見てプログラムを見たときに、ちょっとこうまあかっこよく言うと、色とか、はい、なんか匂いとか、はい、あるいは時代とか、何でもいいんですけども、何かが浮かんでくるんですよ。なるほど、これ下野さんはもう選曲に、どの指揮者もそうですけれども、下野さんぐらい一晩のコンサート、休日の午後のコンサートのあり方を、なんていうかな、真剣にお客さんのことも、オーケストラのことも考えて、あるいはあの人気のある曲だけじゃなくて、この音楽を聴いて皆さん何か感じていただけませんかっていう、そういう提案。そうですね、お客さんに対する、あ、そうなんです、そういうことを、じゃあもうよくお考えになってプログラムをお作りになる、この12月の、いや、ちょっとこの12月のあれは驚きましたけど、あの、私はっきり申しまして、ボーン・ウィリアムズしか聞いたことがない、フィンジ・タネジというお名前すら初めてみたいな、はい、私は下野さんは、今村上さんがおっしゃった、そのタネジもフィンジも初めてですという方に一番来ていただきたいはずです、なるほど。今回はまず下野さんはコンサートのメインの、ボーン・ウィリアムズの交響曲第6番というのを下野さんがどうしてもおやりになりたい、で、それを決めて、そっから組み立てを考え、下野さんのさっき申し上げたプログラムにストーリーを、ただ名曲を並べない、あるいは何かただ歴史的にこう評論家や学者がこう喜びそうな学級的なプログラムを組むのではなくて、音楽の喜びや、音楽のメッセージも考えながら、下野劇場が素晴らしい演奏前から始まってるって、下野さん、よろしいですか、これで。下野劇場素晴らしい、1曲目、2曲目、はい、彼は、おそらく悩んだと思うし、そうです、フィンジ、ニューサイショー、はい、入祭賞っていうのはこうレクイエムとかミサ曲の1曲目の、静かに始まって、お祈りの音楽が始まる、言葉なんですけど、儀式の始まりですよね、次がタネジの、これすごいですよ、タイトルからして3人の叫ぶ教皇、なんかこの3人の叫ぶ教皇というのは、あのフランシス・ベーコンの有名な、あの絵を見て、から霊感を受けて、なんかこうインスパイアされて霊感を受けて書いてるんですけども、すごく一言で言ってしまうと、すごく恐ろしい、ちょっとこう、なんか古典的な造形美、ロマン派のすごく色彩感のあるものから悪魔的な世界に行くのか、踏みとどまるのかみたいな、そういう踏みとどまるのか、私もあのフランシス・ベーコンの絵はちょっとあれ見ましたけれど、怖いというか、考えさせられますよね、すごく強烈なイメージがありますよね、でタネジはおそらくそれを、現代のお客様、現代のオーケストラにまたさらに別のメッセージを添えたのか、なるほど、それともその戦争とか人間の愚かさに対する何か告発なのか、これも僕たち聞き手一人一人に委ねられていますし、休憩後のボーン・ウィリアムズの激しくも祈りの表情に満ちた交響曲第6番、エピローグで締めくくられる、
なんか下野さんはこの選曲をするにあたり、うん、イギリスのそれこそもうバロック時代ずっと前のパーセルから、はい、もうブリテンに通り越してタネジ、うん、現代の作曲家に至るまでのさまざまなスコアや音楽を見たそうです、はいはいうん、決してマニアックなプログラムを組んだんじゃないんですよ、うんうん、もう指揮者としてのミッション使命感ですよ。使命感